来买点水果，买点菜儿吧，啥都没有了，没有籽儿啊。没籽儿。だんだん見えなくなってきました、いちごが。这人可是不少。はい、いちご4箱500円追加ね。失礼します。合わせて全部でかけていただける際は、はい、お願いします。今天是周二呀，它便宜啊，因为它明天放假。完了，啥都没有了。はい、かぼちゃがワンパック100円になってます。かぼちゃがワンパック100円です。はい、パンプキンが100円になってます。はい、ぜひご利用お願いします。人太多了，抢不上。这不应该今天来呀。冷面。买了几盒草莓，买了一盒柿子，买了一盒寿司，买一包蒜，买点葡萄、黄瓜、小菜儿。其实也没买啥。我一听那旁边定价有人在那吭咔咳嗽，我就买不买我就走了。其实不应该今天上这儿来啊，这人太多了。他这商店星期三休息，所以这星期二他就都便宜搂嗖的就往出卖了。不应该今天来，这人太多了。